それではお待たせしました。ただいまから知事定例記者会見を始めさせていただきます。まず冒頭、平成26年度当初予算につきまして、知事の方から発表ございます。それでは26年度当初予算案について、発表いたします。本年度は大阪の再生に向けた取り組みを推進をし、府内への新規投資などの成果が出つつあります。26年度はこれまでの成果を持続的な成長につなげるため、選択と集中による施策の重点化を図り、南海トラフ、巨大地震対策を中心とした防災や減災対策、特区インフラ整備などにより東西の2極の1極を担う強い大阪の実現を目指します。当初予算では財政規律を堅持しつつ、徹底した選択と集中による施策の重点化を図りました。一般会計予算では3兆713億円で4年ぶりの増額予算です。主な要因は南海トラフ対策など建設事業費の増や社会保障費の増など、一般歳出総額は2兆2484億円で 4% の増、南海トラフ巨大地震対策をはじめ、アイリン対策など安心安全をしっかりと確保いたしております。さらに企業集積、成長産業の振興や英語などの教育、エネルギーといった大阪の成長を実現させるための施策にも重点配分をいたしました。都市整備部の建設事業費は経済対策の補正予算を合わせ前年度比で 16.5% 増で計上をいたしました。特に南海トラフ対策に計164億円を計上し、防潮堤の液状化対策とスピード感を持って実施をいたします。このほか東西2局の1局であります大阪の成長や府民の安全安心のため、都市基盤の整備を推進をいたします。社会保障については、高齢化などによる自然増が一般財源ベースで112億円、これに加え社会保障と税の一体改革に伴う、低所得者対策や子育て分野などの、充実分として73億円の増、大阪市と連携をして新たな、大都市制度実現のため法定協議会を運営して取り組みを進めてまいります。また現行制度における権限財源等を踏まえ、全体最適化を図ってまいります。具体的には消防学校、信用保証協会のを統合するとともに、住吉母子医療センターの整備やアイリン地域を中心とする環境整備などを推進します。歳入総額は4年ぶりの増です。景気回復や地方消費税率の引き上げなどにより、府税や地方譲与税の増加が、増加したことが主な要因です。府税収入は景気回復に支えられた法人税の増や税率アップによる地方消費税の増などにより3年連続で増加をします。ただし、リーマンショック前の19年度に比べるとまだ 18% 低い水準であります。国の、経済対策を活用しつつ、引き続き成長による経済回復、税収増に向け取り組んでまいります。臨時財政対策債は後年度交付税措置されるとはいえ、本来普通交付税としてキャッシュで交付されるべきものです。廃止を国に訴えてきましたが、時限措置が3年延長され、来年度も、以降も発行することになりました。近年は発行が高水準で推移をしており、残高は、2兆円を超え、負債残高の3分の1を占めている状況です。26年度の負債発行総額は3687億円、前年度当初から 8.1% 減少し、臨財債と減収補填債が全体の4分の3を、占めるということになります。負債残高は前年度より増加をし6兆4037億円となっています。これは臨財債等の増加によるもので、その他の負債は19年度以降一貫して減少し、全体の半分強ということになっております。財政調整基金の残高、これ25年度の補正前の段階で1088億円、年度内の税収増の執行残による収支改善で、取り崩しを回復できたことにより残高見込みが1499億円となりました。一方26年度においては
財源不足により460億円を取り崩す必要があり、当初予算時点での残高は1039億となる見込みであります。33年度末の時点で目標額1450億円に向け残高を確保できるように取り組んでまいります。税収の増による発射台の改善や国の資産における成長率、長期金利の改定に伴い前回と比べて全体収支が改善をしております。ただ国の予測数値で改善した部分があるという点にはこれは留意が必要と思っております。一方、臨済債の発行継続の影響もあり、引き続き28年度までは多額の要対応額が、見込まれます。また財政規律を堅持するために減債基金の積み立て不足の復元など中長期的な課題への対応も必要であります。引き続き各年度収支不足のへの対応に加え、減債基金積み立てのマネジメントを行うとともに将来リスクや今後の収支の変動に備えつつ財政運営を適切に進めてまいります。府では、13年度から、19年度まで減債基金から、5202億円を借り入れまして、21年度から復元を開始をし、26年度当初予算までに2388億円を復元しました。残りが2895億円です。27年度以降も26年度と同じ280億円の復元を継続した場合、37年度で復元完了なる、計算であります。引き続き、復元積み立てを行い、今後10年程度で復元完了と早期の、記載、許可団体から脱却を目指し計画的に復元をして、まいります。次に主要課題を説明をいたします。知事重点事業は71事業、事業費ベースで455億円、一般財源ベースで総額228億円、うち新規事業は184億円で一般財源が36億円。今年度府単独の、被害想定の、公表をいたしました。大阪湾の防潮堤は津波に対しておおむね高さは確保しておりますが、液状化で沈下する可能性が判明をいたしました。人命を守るため最大限のスピードで対策を進めます。すでに補正予算も編成をして対応開始をしております。特に地震直後から浸水が予想される箇所は優先的に実施をしてまいります。また密集市街地対策では老朽住宅の除去や延焼、遮断帯の整備促進など防災力の強化を進めてまいります。人的被害は避難の迅速化によって大幅に軽減できることから、消防団や自主防災組織を活用し地域の防災力の充実強化することによって府民の逃げる力を育んでまいります。続いて愛林地区地域の覚醒剤、密売などの問題は、住民の皆さんから要望を受けまして、私も、現場を視察をいたしました。警察本部長とも話をして5カ年の計画で徹底的に取り組んでまいります。府警では取締り体制の強化、街頭防犯カメラも一挙に整備をいたします。通学路の安全対策などと合わせて抜本的な治安回復に取り組むこととなっております。当然市とも連携して地域の環境整備を、強力に推進をいたします。この地域のイメージを変えることで大阪は変わったと、言われるようにしたいと考えています。26年、1月に大阪府市の医療戦略会議から7つの具体的戦略のを柱とする提言をいただいたところです。で、来年度以降具体化実現に取り組んでまいります。提言の実現には、行政のみならず医療機関、大学、研究機関、民間事業者などさまざまなプレイヤーの協力が不可欠です。大阪府はそのための環境整備や調整を行ってまいります。具体的には医療関連のビッグデータの利活用の方策のほか、直面している超高齢社会に対応するためヘルスケア、エイジングをコンセプトとするまちづくりや、
生活総合産業の創出振興のための新製品サービスの実証環境の構築等を進めてまいります。最終的なゴールは健康で長生きをできる大阪、府民、企業、そして自治体すべてがウィンウィンウィンという大阪のモデルを目指してまいります。生活困窮者の自立を促進をするために包括的な相談支援などにより生活保護に至る前の前段階の支援を推進をします。障害者雇用については29年度で実雇用率 2% 以上となるなど中期目標を定め、これまでの取り組みに加え精神発達障害者の職場定着支援に取り組んでまいります。さらに障害者の地域生活への移行や定着支援のほか、発達障害児者や重症心身障害児者等の支援も引き続き取り組みます。成長の要、これ特区であります。国際総合戦略総合特区については最大地方税ゼロとなる税、特区税制など取り組みを進めてきた結果、特区への新規投資、額が増加傾向にあるなど成果が出始めてきております。引き続き国内外に向けた積極的なプロモーションを展開し、さらなる企業立地やイノベーション創出に取り組むなど、特区をてこに医療、健康づくり、ライフサイエンス、新エネルギー分野の振興に力を注いでまいります。加えて3月に予定をされている国家戦略特区の指定を何としても獲得をし、これと相まって民のチャレンジで大阪から日本の成長を牽引していく覚悟であります。府内企業の海外展開支援については、アジア、ものづくり以外のさまざまな地域、業種も対象に海外での市場開発を支援します。金融支援においては国の経済対策とも歩調を合わせ、中小企業者が積極的にチャレンジできるよう設備投資対応、応援融資を創設をいたします。女性や若者や潜在労働力を育成し、活力あふれ輝く大阪を実現をいたします。そのため来年度女性の就業機会の拡大に取り組みます。若年女性を後押しして就業に結びつけるとともに、保育環境の充実等を図り、働きたいママを応援をいたします。またハローワークと一体となった就職支援の強化についても引き続き実施をいたします。新たなエネルギー社会づくりは大阪エネルギー地産地消推進プランに基づいた取り組みをスタートします。特に災害に強いエネルギーシステムを普及させるために、避難所等への太陽光パネル等の導入を支援をいたします。さらに大阪スマートエネルギーセンターや制度改善をした、融資制度等により総エネや、省エネの、設備導入を総合的にサポートをいたします。グローバル人材育成のために小中学校でフォニックス等の導入や高校でのトーフル活動など、より実践的な取り組みを進めてまいります。また中学生の学力状況の分析や入試における評定の公平性を担保するためチャレンジテストの実施するなど、市町村とともに学力向上に一層取り組んでまいります。私立高校等の授業料無償化制度は27年度入学生までは現行制度を継続をいたします。また講師ともに低所得者向けに教科書代など授業料以外の教育負担を軽減するための給付金制度を創設をいたします。府立高校では生徒の学び直しを支援するエンパワーメントスクールの改編など再編整備を推進します。さらに障害のある子どもたちの教育は知的障害支援学校の新設や生徒の就労支援の強化など一層充実をさせてまいります。東京とともに我が国の牽引役を担う大阪がさらなる成長を図るために、公共交通戦略のに基づく鉄道ネットワークの充実強化を図ってまいります。北大阪急行の延伸については関係者と基本合意書を結び、事業化に向けた法的手続き等を進めてまいります。またモノレールの延伸についても門真から近鉄奈良線までの事業化に向けた検討を地元沿線市とともに進めます。さらに
なにわ水仙についても検討を始めます。またグランドデザイン大阪に基づき、梅北2期などの民間の力を生かした都市形成に向けた環境整備に取り組んでまいります。さらに仙北ニュータウンの再生、箕面新町第3区域の整備推進、府営住宅の再編整備、臨空タウンの活性化など、地域のストックや特色を生かした街づくり、拠点づくりに引き続き取り組んでまいります。大阪観光局による戦略的な観光集客の強化など、大阪都市魅力創造戦略に掲げる重点的な取り組みを引き続き推進していくとともに、官民連携したオール大阪で区域全体の都市魅力の向上発信に取り組んでまいります。また IR 推進法が国会に提出されたことを踏まえ、 IR に対する府民の理解を含める取り組みも進めます。私の方から、以上であります。それではご質問をお受けしてもらおうと思います。まずは各社の読売テレビの太田さんです。各社読売テレビの太田と申します。よろしくお願いいたします。今回の平成26年の当初予算案と、同時に組織改正案というものが発表されておりますが、その中で各課を再編して戦略事業室というものを再編によって作るというプランが示されているんですが、この狙いについてお聞かせ願いますでしょうか。インフラの整備、をこれから、順次、進めてまいります。これは港湾、鉄道や、そういう新たな成長を大阪の成長を担う、そういう、インフラ整備です、それらを推進する、体制をするために、新たに、政策政策企画の方にですね、戦略事業室を、設置をいたしました。まさに、大阪の成長のための戦略を、練る、そういう、チームを、作っていきたい、こういう思いから組織を改編したことです。今の質問にも関係する部分なんですが、この戦略事業室が特区推進という役割も担うというように書かれているんですが、先ほどもお話ありましたけれども、国家戦略特区の獲得、非常に、この年からもずっと力を入れていらっしゃいますけれども、先日東京で菅官房長官にもお話をされたというふうにお伺いしているんですが、改めてどのような形で PR をされて、これから3月までに向けてなんですが、どういう大阪の強みを、PR されていくおつもりか、あともう一つ、3月に大阪市長選が行われることになったことの影響についてどのように考えていらっしゃるか聞かせ願いますか。これ特区の視点については、まず、今までもヒアリングの中で、具体的事業が あるのか、そして、それを実施する、その行政の体制は整っているのか、そういうところからですね、特区指定という国家戦略特区の指定が、なされると、こう思ってます。だから今も戦略、室を設置するにあたっては、まさにそれを進めていくための、行政の組織再編をしたということを、これを、しっかりと先日も長官には、申し上げました。そんな中で、国家戦略特区が、指定を、間違いなくもう大阪に指定をいただけるものだと僕はそう思ってますね。で同時に、これは府市で進めてきたことですから、今市長が、辞職を、されたと、まだ、許可はされてないんですけど、辞職の届けを出したということが影響するのか、言われれば、国の方も今の状況を見ながら、これは、この辞職の理由がですね、辞職をして、再出馬しないとかね、そういう形であればね、ちょっと大阪府市で今まで進めてきたところ、新たな人がもし来たらそれは、一緒にやれるのかという、そういう懸念が出てくると思いますけど、再出馬もいたしますし、
まさに統治機構を変えること、大阪等を実現することによってさらに大阪の成長をこう加速させるための体制作りのためのこれ辞職ですから、その辺はご理解をいただけるものだと思っています。一時、大阪市長というそういう、大阪市の、トップが空席には、なるわけですけども、大きな、マイナスの要因とまでは国の方では捉えられてないんだなと思っています。大阪が獲得できる自信という部分で他の都市や他の地域に比べて大阪の強みというのはどこにあるというふうにお考えでしょうか。まず医療や最先端医療、それから混合診療等々のそういう医療分野についてですね、これは研究機関、それから大学、それからメーカー、こういうのがもう大阪には集積をしていると、こういうふうなエリアというのはなかなか、他では他ではありませんから、そして、国もそれを認めたからこそ、PMDA ウエストを、大阪に、設置をしていただけたわけです。これらの今までの状況、これを見ればですね、大阪の、持つポテンシャルに、に期待はいただけてるんじゃないかな、こういうふうに思います。まさに東京と切磋琢磨をする、その二極っていうのはこの日本に必要だという政府のお考えもあると思いますので、ですから特区を大阪に特区を指定をして、とにかく日本経済をしっかり引っ張っていくエリアを作っていきたいというのは、これは今の政府も同じ思いなんです。そういう形で、大阪が指定されるためのさまざまな条件は、特区に指定されるためのさまざまな条件は大阪はクリアしてるんではないかと僕はそう思っています。ありがとうございます。幹事社からは以上です。他ご質問ございますでしょうか。どうぞ。毎日新聞の動物ですが、そのトップの関係者なんですけども、昨日 の菅長官との会談の中で、その大阪市長選の影響はないという言葉は長官の方からあったんでしょうか。いや、大阪市長選の話はしてませんから、そのことで、まさに今お話したように、大阪はより具体的にこういうことをやりたいんだという、そういう具体の提案と、それに対応するための、行政の具体的な行政の受け皿ですね。そしてまた経済界の皆さんも、共に特区指定に特区指定獲得に向けては動かれてますので、そういうものをトータルをして改めて、PR をさせていただいたと、長官の方からはよく検討するというようなお話をいただきましたし、その後は、大阪の成長というのは日本のために必要だというコメントも、出していただけているようなので、僕としては期待しています。あと新年度の予算の関係でなんですけれども、大阪府と大阪市の方で連携していろんな資料を進めている影響で、市の方が骨格予算になったために、その府の方で計上が見送られた事業が、4つほどあるそうなんですけれども、そういった影響が府に出ていることについて、今回、この出直し挑戦というのをどういうふうに、その影響はありますけど、それは担当部局が今ちょっとご苦労かけますけどね、ちょっと時間がタイトになってきて、いろいろと担当部局にはご苦労かけますけれども、そこで、しっかり、タイトな日程ですが頑張っていただければ、事業自体は実施をできますんでね。
致命的な影響にはこれはならないと思ってます。その4つ の, その影響が直接出た事業の他にもです、ね、例えばその何が筋線の調査費やあと、リニアモーターカーの、誘致の、まあ、開示会だったりは福祉両方でお金を出してやりましょうというところが、まあ、都の方で半分しか出ないような状況になる見込みなんですけども、そういったその発信としては掲げている政策にも影響は出ておくんですか。これリニアとか何が筋線というのはこの一月や二月で全て答えが出るような話ではありません。ですから、選挙後、一緒にやれる、そういう、こう、行動、まあ、活動拠点が、これ、設置は、できるわけですから、その先ほども申し上げたように、致命的な、そういう影響になることはありえないと思います。ご質問どうでしょうか。NHK です。NHK です。はい。今回の予算案のキャッチコピーといいますか、まあ、枕言葉をつけるとしたらどのようなものになりそうでしょうか。まあ、強い大阪の実現でしょうね。もうこれですよ。これをスタートさせるための、予算です。まあ、いろんな要素があると思うんですが、特にこの辺り、この事業とかこういった項目にですね、その気持ちを強く込めているんだというのはいくつ挙げるとしたらいいかがですか。まずは、まあ、行政の基本中の基本ですけれども、命を守るというところですね。災害に強い大阪です。これも、今の一番、可能性が高いと言われている、南海トラフ、この震災に対応してまずは逃げるしのぐで、事情によって、まあ、命を守っていただきたいというのは もちろんなんですが、これをやっぱり津波を区域、内陸部に入れない、このことで、しっかりと大阪の府民の命を守りたいし、大阪の経済をしっかりと守っていくというところです。それに応じてですね、当然事業費もある程度増える。では実際建設に関係する増えていると思うんですが、これがまた一方でその何て言うでしょう、ようやくそろそろお金が使えそうになったでみたいな空気がこう町内に逆に出てくるということではないですか。いや、これはだから必要な事業、まあわけのわからないね、昔みたいに、WTC ビルを建てるとかね。ゲートタワービルを建てるとか、そんなことを箱には箱もんで必要なのは支援学校とかね、そういうものにお金を使います。あとはもうインフラです。都市インフラ、これから、10年20年、50年、このスパンでですね、成長していくための、インフラ整備、このための予算ですから、これはもう投資、に対するもうリターンは十分見込まれるというふうに考えております。まあ、その、まあ、睨みというか、それは引き続き庁内ちゃんと見張っているということですか。はい、もちろんそうです。何でもかんでもその何ていうかこう、部局の仕事をため作るための予算編成をしております。はい、他はご質問ございますでしょうか。どうぞ。読売新聞さん、読売の佐内です。減災基金の関係なんですけれども、これずっとまず知事がおっしゃっているのを気にしてたということだと思うんですけれど、これはその、まあ、10年程度とあるんですけれど、基本的にその280億ずつですね、積んで、まあ、復元するという方針を、まあ、知事として示したということでよろしいんでしょうか。そうですね、昨年度まではこの減災基金の、積み立て不足は、平成49年、までの、予定でありました。
これはまあそもそも積み立て不足が起こっていること自体がこれは異常なあの状態でありますから、まあ、これは1年でも早く、基金の積み立て不足というのは解消する、べきものでありまして、まあ、今回この26年度の予算編成にあたりまして、まあ、この間の6年間あの収支改善、行革さまざまやってきた中で、まあ、毎年残り、2800億余りを10年で何とかやれるんじゃないかということで、まあ、あの方向性を出したもんです。ただ、これはまあ経済の、まあ、こともあります、行政、ですから、どうしても一挙に、まあ、お金が必要になる時期もちょっとして来るかもしれませんが、まあ、今のような財政運営をこれからもしっかり続けていけばなんとか10年で49年までかかるのが37年にはなんとか、基金の積み立て不足は解消できるという、まあ、あのまだまだ10年先のめどですけどね、まあ、全くそのこうなかなかこうめども立たなかったことがやっとちょっとは、まあ、基金の積み立て不足を解消するというところは遠い向こうに明かりが見えてきたかな、こういうことです。あのそうするとこれ 表現の問題なんですけど、49年というのは確か条例上に解除してます、それを 12年前倒しするという表現でよろしいですか。今のところ12年前倒しをするという、形で、まあこういうふうにやっていきたいということですね。ご質問ございますでしょうか。どうぞ、朝日新聞さん。朝日新聞の南です。今回の予算編成において、まあ、税収増がかなり見込まれるわけですが、そのうちの、消費税の増税分が、まあ、570億ぐらいで、まあ、法人税よりも多い額がですね、消費税の増税によって得られるという、そういう構造になっているわけですが、この辺はもう予算の使い方にどのようにこう自分としては意識をされていくのか、編成されているんでしょうか。まず国の、まあ、補正予算も受けてですね、景気が好循環になるように経済対策はしっかりと打っているつもりであります。で、まあ消費税増税を受けて、どういうこう思いを持っているかといえば、やはりこの今の少子高齢化のこの今の人口、構造の中で、しっかりと安心して、こう行そういう医療福祉のサービスが受けれるというような形を作っていきたいと思っています。一応税と社会保障の一体改革の考え方としては、この消費税上げた分については社会保障に使っていくというのが、まあ、基本的な考え方だと思うんですが、まあ、今回570億ぐらい、まあ、増額になったことに対して、まあ、社会保障の、まあ、費用の伸び自体はまあ200億ぐらいということなんですが、この差額の部分についてはどういう形で理解していくのでしょうか。いや、もうそれ以外にも、例えば新規障害者の、障害のある方々の施策等々で、負の社会保障費というのはもうその570億の範囲ではありませんから、全くそれ以上の社会保障費、これはもう今までからも、財源投入をして、支えてきている部分ですから、ね、だから消費税の増額のその一部の金額だけを取ってね、どうなのというところとはちょっと違うのかなと思っています。次ちょっとよろしいでしょうか。ちょっと補足させていただきます。財政課長でございます。府が直接受けます、税収はこの570億の増ですけれども、消費税というのは他の都道府県と生産を行い、生産後の額の半分を市町村に交付することになります。そういう意味で府に最終的に残るお金、この実質的な、まあ、収入と呼んでおりますけれども、これは約200億の増という試算を行っておりまして、こちらにあります社会保障の充実分、あるいは自然増分、それからまた一部今後の補正予算で、国の法律が通った後で、
計上していくことになる部分というのがございまして、そういった関係でいうと、増収分と社会保障の充実増に対応する分というのは、大体対応しているのかなというふうに財政課としては分析をしております。あと、まあ、知事は就任された年の、まあ、12月にですね、まあ、将来的な方向性としては、この布告団体を目指すということをおっしゃられていたわけですが、まあ、予算編成3回やられてですね、今、現段階においては、その目標についてはどのようにお考えになられているんでしょうか。これは布告団体を目指すのは、もう、僕はどの自治体でも当然の話だと思うんです。やっぱり、交付団体のままでいいわと思ってる自治体が他にあるんなら言ってもらいたいな。本来は自分で、やっぱり自立する、地域社会を作ろうとするのが、首長の、まあ、役割というかね、首長のそういう、こう思いというものだと思いますんでね。ただ、今年度税収が上がったとはいえ、まだリーマン以前に比べて、80% ですから、なかなか道は険しいなと、こういうふうには感じてます。ただ、やっぱり諦めることなく、これはもう交付団体を、目指していく、当然のことだと思います。その辺の目標に向けた道筋というのは、今回どの辺に示されつつあるとお考えでしょうか。まず、交付団体の前に、他の他の都道府県と比べて非常に、ちょっといびつな財政運営をした、減災基金からの借り入れ基金の積み立て不足、これを、49年まで決まるところをなんとか37年まで、まあ、遠い遠い、明かりを見つけてきたと、まあ、いうところですよ。一挙には無理です。あともう一点お伺いしたいんですが、まあ、インフラ整備に向けた話をですね、いくつか話しているわけですが、この、まあ、将来的には財源確保というところがどうしても必要になっていると思うんですが、その辺の道筋というのは、今回の、まあ、予算編成、まあ、財政の運営の方法からですね、そのような形でこう示せたとお考えでしょうか。これはね、インフラ整備については、これまでも何度も言ってきましたように、やっぱりストックを組み替えして、成長していく、まあ、言うたら、その、大阪府民のそういう、ストックがまさに府民に、ありとあらゆる形で、こうまあ還元されるような仕組みが一番大事だ。だからまあ今OTK の民営化については現在は白紙に戻ってますが、これ民営化そのものを否定されたわけではありません。その内容について、ちょっと今回の優先交渉権者はいかがなもんかという議会の判断ですから、やはりこのストックの組み替えにより、夜、まあ、大阪の成長を支えるインフラ整備、これを進めていきたい。で、この進めていく中で、例えば北大阪急行も、これが完成して、利益が上がってくれば、またそこにストックがありますからね、大阪府としては。そういうものはまた再投資できる。モノレールについても大阪府民のストックがそこにあります。より利便性を上げて、旅客数が上がれば、 お客さんが増えれば、利益が出れば、そのストックというのは価値が上がっていくわけです。そういうものを上手に組み替えながら、これはまあ時間かかります。僕の時代じゃないかもしれないけど、これからやっぱり単に役所のお金を出すだけでインフラを整備するだけではなくてね、やっぱり成長のためのそういうインフラについては、まあストックを組み替える、そして、民間の投資を呼び込むという形で、どんどん進めていってもらいたいと、僕自身は進めていきますし、まあ将来そういう形で進めてもらえたらな。ただ安全安心を守るための、これをインフラ整備、これについてはやはり将来世代も、まあ、オーブンの負担、こういうものは求めていかなければならないと思っています。今お話ししていたストックの組み替えというところで、まあ、OTK の各種の売却方法についてはどういう、まあ、そういう回答を出したいとお考えでしょうか。できるだけ早く出したいと思ってますけど、なかなか難しいです。関係者それぞれ思惑がありますから、
それをまとめて、なんとか議会の同意を得れる案を今、まあ、模索しているところです。これは2月議会の、まあ、代表質問や一般質問と予定されてますので、そこでは何らかの回答が出せそうなんでしょうか。いや、まあ、質問の内容を見てどういう返事ができるか考えます。代表質問でいきなりここに売れと言われても、はい、そうですかというわけにはいきませんからね。やっぱり、価格と、利便性、運賃、このバランスだと思っています。ありがとうございます。はい、ご質問ございますでしょうか。あ、はい、どうぞ後ろ。はい、朝日、じゃあ、朝日新聞さん。朝日新聞の石田と申します。先ほどの減災基金の復元の前倒しについては、条例を改定して、修正してそれをまた、議会に提出するということを考えてらっしゃるでしょうか。ちょっと条例までは今ちょっと考えてはいません。条例上は49年ですけど、まあ、条例で固定、してっていうのを、まあ、大阪府にはもう財政運営基本条例がありますから、その中で、毎年度の財政運営については、収入の範囲で予算を組むというその大原則のもとに、これ、予算編成やってきてますんで、この、今の基金の積み立て不足を、条例改定してっていうところまでは今考えて、いません。その基本条例の中に不足として、現段階での目標値を書いているんですけれども、そこを書き換えるかという必要があります。これね、だから、僕はこれでやりたいと思ってます、ただやはりその時の大阪府、その時は大阪都になっているか、その知事がですね、この一番、現段階の知事がね、ここまで全部縛るのかというと、そこはちょっと違うかなとも思いますのでね、だから僕の時代ではこういう予定でやっていきたいという思いで、荒井資産を出しているということです。あと、平成23年から3年間の財政構造改革プラン、これが、まあ、今年度で終わるんですけれども、まあ、来年その、まあ、趣旨を踏まえた取り組みをするとしても、まあ、今年度で終わるということに対する評価、総括をお願いしたいです。それを続けてきたことによってね、今、まあこの26年度この予算が、まあ、成長のためのスタートをできる、そういう予算編成ができたんだろうな。で、こういう、まあ、こう荒い資産ですけれども、こういう資産もすることができたんだろうと、こう思っています。それが全くなければ、やっぱり財政構造改革をやってなければ、これ、やっぱりできてないでしょ。だから、そういう、こう、足腰を作るための準備期間をずっとやってきたからこそ、今成長のためのいろんな予算を、予算組みを、今回やることができたと、僕はそう評価をしております。一方でこの趣旨を踏まえた今年度の取り組みの、取り組み効果額が205億円というふうに受けているんですが、今までやってきていた、プランの中では600億円の目標をかけていたんです。これ3分の1になってるんですけれども、これに何か意味はあるでしょうか。取り組み効果があるこれも事務的な集計の関係でございますので、私の方からこれまでの構造改革プラン案と26年の取り組みとはちょっと集計の方法が異なってますので、これを単純に比較するというものではないと思っております。わかりました。でまあ、これからまた来年度以降、こういった形で3年であったり、5年であったり、長期の、プランを立てられるご予定はありますでしょうか。まあ、これまでやってきた改革を継続していくというのは、もう当然 の, ことだと思ってます。まあ、今回も、選択と集中で予算を組んでおりますから、決して、まあ、余裕が出てきたから、相場の的にやってる思いはありません。まあ、僕が知事であって、ある以上はこれまでやってきた、財政
構造改革、それをやりながら成長をにつなげる予算編成を続けてやっていきたいと思っています。ありがとうございます。先ほど受けられた方よろしいですか。あ、違います。いいです。はい、他ご質問ございますでしょうか。どうぞ。よろしいですか。右支部の伊藤です。アイデンチックの対策に2億円以上投入するという予算を持っていますけれども、そのポイントとですね、重みの部分を聞かせてもらってよろしいでしょうか。これまずは犯罪を抑止するためのまあ、こう監視機能強化ということですかね。だから一般の皆さん方のね、そういう生活を監視するわけではありませんが、やっぱり愛林地区に、全国から、そういうあの地域に、行って人混みに紛れて、何度かその罪を逃れていこうというようなこういう、まあ、やからもいるわけでね、そういうもう愛林地区に来ても、そういう罪からは逃れて、隠れて生活することはできませんよという大きなメッセージとして、監視カメラ、これをしっかりと、まあ、更新並びに増設を、まあ、していきたいということです。でもう一つは、まあ、これはもう地元からの要望がありました薬物、この薬物対策に、もうこれは薬物をの本人もこれはやっぱり、ね、悪いと分かっててでもやめれない。でこの間も現場行きましたら、そのやっぱり家族も、その薬物で非常にまあ虐げられているというかね、辛い思いしていると、まあ、それを根絶したいと、こういう思いで、まあ大阪府としては、薬物対策、そういう、カメラの設置というところに、ちょっと予算をつけました。で大きい意味ではこれは愛林地域、西成愛林地域っていうのはハルカスのから歩いて徒歩まあ10分まで、要は大阪のど真ん中です。でこのど真ん中がそういう形で良くなればですね、この大阪全体の資産価値を上げますよ。でそこにまた民間の投資が始まります。投資が始まることによって雇用が生まれます。そういう形でやっぱり一番伸びしろの高い部分だと僕はそう思ってるんで、これは愛林、西成愛林地域をもう大阪 の、 ど真ん中にふさわしいそういうエリアに、これから、変えていきたいし、そういうふうな、思い、のまずその思いを、まあ、実現するためのまずはスタートのための予算であります。他ご質問ございますでしょうか。あ、どうぞ。安倍晋三さん。朝新聞の染谷です。予算について、先ほどの減災基金なんですけれども、減災基金なんですけれども、もともとその減災基金って、世代間で差がないように、まあ、毎年こう積み立てていくっていう考え方が基本、まあ、借金を返すための積み立てていくっていう考えだと思うんですが、いわゆるその使い込みをしたっていうか、まあ、めちゃくちゃなこう使い込みをしたような世代のですね、付けをこの10年なりでですね、一気にこう返さなきゃいけないっていう、まあ、この10年とか20年ぐらいの世代にかなりこうそのしわ寄せっていうのが重くのしかかっているというふうにも見えるかなと思うんですけれども、この辺まあそういう意味でこう、まあ、37年になるっていうことは、まあ、負の財政上はいいと思うんですけども、その分こう割を食うその年代もいるのかなという気もするんですが、その辺は知事は。これはそれは行くんですけど、この大阪府庁に行くにね、お金のなる気があったり、まあちょっと掘れば油が出てきたりするならね、それはもういくらでも予算ばらまいてやりますよ。ただ今の現役世代、僕も含めてね、その皆さんも含めて、目の現役世代に、もう、その生活できないようなね、しわ寄せを、することなく、
その今の現役世代も自分の子や孫にあまりその負担をつけ回ししていいとはこれは思ってないわけですから、できるだけやはり、このまあ、地方財政の中で、イレギュラーな減災基金の借り積み立て不足っていうのは、早期に解消していくべきというのが、まあ、僕の考え方です。あと先ほど の西成の件とか、まあ、あとその女性の社会進出とかもそうなんですが、まあ、知事の思いが多分予算に込められた部分はあると思うんですけども、昨日もちょっとその部局への取材とかでもですね、目標値とか例えばその西成の薬物対策によって例えばこのぐらい何かを改善したいとか目標の数値とかそういうのがあまりない、例えば女性進出であっても例えばじゃあ相談所を設けてこのぐらいこう声を増やしたいとかこれぐらいこうマッチングを増やしたいみたいなあまりそういうのがなくてですね、とりあえずまあやるという思いは感じるんですが、その辺のこう目標設定とかなんかこう成果を測るような指標というのはちょっと足りないような気がしたんですが、これね数値を言うのは簡単ですよ、まあ誰から見てもあそこまでできるのかなとか そういう 目標数値であれば、まあ、明るい未来が見えるなとかね、目標の数値を掲げるのは簡単ですけども、まあ今回、スタートするにあたって、ね一度、まあ、スタートしてから、ね、どの程度の、うん、だから、まあ、僕は数字にこだわるんじゃなくて、その都度制度を、見直しながら一日でも早く、例えば西成アイリン対策であれば、薬物、それからそういう薬、とにかくゼロを目指すのが、当然ですから、まあ、そういうことの中で一日でも早く、そういう、もう犯罪、ゼロの、まあ、大阪全体もそうですけども西成もそういう形で、こう西成の5カ年、特別対策の結果を出していきたいと、まあ、こう思ってます。あともう女性の進出をパーセンテージでっていうのはそれもちょっと数字目標には似合わないんじゃないかな。障害者の皆さんはこれまで積み上げてきた施策がありますから、大体法定の雇用率もありますから、それを目標として今回2% の、目標設置してますけど、女性の社会進出っていうのを今すぐに数字で表せいうのもちょっと違うんじゃないかなと思ってます。最後に1点だけ、先日各社の報道でもあったんですが、花園ラグビー場がですね、いわゆる近鉄から東大阪市に譲渡される流れがあるようなんですけども、まあ、今回の予算でもモノレール、多分知事が力を入れているインフラ整備の一つとしてあると思うんですが、まあ、この多分ラグビー場の改修とかですね、本格的にワールドカップ目指すなどと費用も東大阪市出さなきゃいけなくなるかなという気もするんですが、その辺こうインフラの方に何か影響があるような懸念を今お持ちとかっていうのはありますでしょうか。いや、ないですよ。これはもう、ワールドカップ誘致に向けて、まあ、東大阪市さんをしっかりと僕らは、サポートしていきます。やっぱり、もちろん東大阪市さんの思いというのはもう強く感じてますから、はい、大阪府としては、やれることを、全力で支えていきたいと思っています。まあ、維新というか、まあ知事も、まあ、市長もそうだと思いますけど、考え方としては基本的に民間ができることは何かするということだと思うんですが、まあその球場というかラグビー場の運営とかですね、まあ、あえてこの自治体が持つということの意味というのはどう考えられますか。これはまさにそのワールドカップに向けて、民間所有者の方が全てその大会を招致できるだけの、設備更新をやっていただけるんなら、それはそれでこれほど結構なことはありませんよ。でもやっぱり民間であるがゆえにマイナスであるのが分かりながらそういう設備投資はできないよというのも民間の考えでしょう。そういう中において公が関与することで、そういう、ワールドカップが開催をできる、そのことが引いては東大阪市民の、皆さんのプラスにつながるんであれば、ね、これは、やればいいと思ってます。だってまあ、オリンピックの、2020年に向けてこれから、競技場、まあ、一
くらかかるのか分かりませんけど、ま、全く新たに競技場を作るわけでしょ、国立競技場を、それらが全てね、目に見える形でね、じゃ あ, 国立競技場の運営費、国立競技場のそういうこう競技をするためのこう支払われるそういうお金だけでね、競技場を借りるためのリース料だけでね、その設備投資が、減価償却できるのかといえばそれは違うんでね、でもそれだけのビッグイベントをやるためにはその競技場が必要ですよということで公が投資するわけですから、まあ、それと同じぐらいの、まあワールドカップっていうのは、価値のあるものだと僕はそう思いますけどね。わかりました。ありがとうございました。他ご質問ございますでしょうか。あ、どうぞ。共同通信さん。共同通信の田村です。よろしくお願いします。ちょっと細かい点なんですけども、大阪急行の延伸、今回は予算の話も入ってましたけど、で、伊能市さんと大阪急行さんと、運転手の3月末までに、という話だと思うんですけど、それ具体的な日程とかって決まったでしょうか。これはもうあの部局に聞いて、まだあれはね、持ってないと思いますね。今都市整備部がやってますから、決まり次第発表します。わかりました。あと、西成のアイディンタイムですが、こちらも以前大阪市と大阪府警さんですね、まあ、発表を一緒にするとおっしゃってたと思うんですけど、こちらの方も2月中にっていう話だったと思うんですけども、こちらは何かその記者会見とかそういったものは予定されてるんでしょうか。これ今日程はまだですけど、とにかくまあ今市長が辞めるということで辞表を出してますんでね、その来年度の話について、辞める辞表を出した市長と一緒に会見するのはおかしいんで、このまま結果出るまで、延期です。わかりました。ありがとうございます。はい、他ご質問ございますでしょうか。産経新聞さん。産経新聞梶原です。ちょっと今の質問と被るかもしれませんけれども、まあ、実質的には影響ないと思うんですけど、平成27年4月から予定してました特別支援学校の上の移管ですけれども、あれが、まあ、今回市が骨格予算になったということで、府がちょっと予算計上を見送ったというのがありますけれども、そうした、まあ、知事と市長が非常に尽力されて今までなかったことをやれた鳴り物入りの事業がいきなりちょっと、まあ、頓挫っていうと言葉がちょっと強すぎますけれども、先送りになってしまったことについてのご見解をお願いします。これ高校以下は鳴り物入りでやってきたのは高校は広域でやると、で基礎自治体が義務教育の分野を受け持つというところまでが鳴り物入りでね、でまあそのまあそこへ行くまでのまずスタートとしてじゃあ支援学校を受けましょうという話になったわけですけど、これはまあ実質27年4月これはもうまあ橋本市長が再選をされるという前提のもとで言えば4月にできますし、ね、で鳴り物入りのそういうこう役割分担の話でいけば、やっぱり市議会が高校の移管は嫌がってるわけですね、普通高校含めて、だから僕らがこう2人でこれやりたいというのを止めてるのは市議会の方ですよ、だからこれは議会の方がですね、ぜひなぜ止めるのかをね皆さん取材してもらいたいなと思ってます。だから地下鉄民営化も、これ1年ももう棚ざらしでね、なぜ止まってるのと、大学一緒になることでね、世界の大学の競争して、大学ランキングも、もう上がる、東京がそうでしたから、首都大学東京を作って大学ランキング上がってるんでね、で大学の今まで、学校の、まあその理事会も教授会もね、これはもうこのまま、この大阪府域のエリアの中で公立大学が府立私立でねバラバラにやるよりも、もう一本化で、しっかりと大学のこう価値を
存在意義高めていこうというのも、これも、秘訣はされてない、継続化であれ、大学は。そうですね。だからそれも決められない。これはまあ議会ですよ、議会。だから今回、何者入りでと言われるのが高校全体の話。でこれはもう非常に今不透明です。僕たちがやりたいと思ってもできません。で支援学校については、まあこれは市長が、再選をされるとなれば27年4月には間に合わし、間に合わせます。あとあのまた小さい細かい話で恐縮ですが、イルミネーション、あの井戸水イルミネーションもあのまあ南進っていうのは、まあ、橋本市長がぜひやりたいということで、おっしゃられたわけですけど、それも、まあ、今回ちょっと見送られたと、いうことで、その、まあ、大阪の良さを皆さんに発信するための事業が、まあ、今回その出直し挑戦のごたごたで、まあ、先送りされてしまったんですけど、これについてはどうかでしょうか。イルミネーションも、間に合いますよ、年末からのスタートですから、だから、まあ今の予算書、国家予算、大阪市国家予算ですから、それに見合わせて大阪府の予算書だけを見ると、まあ、これは予算ないじゃないのという話になりますけど、まあ、その時期が、今年の年末からという話なんで、だからもう、先ほど申し上げたように、部局の方はちょっと、ご苦労をかけますけど、タイトなスケジュールになって、頑張っていただかなければなりませんが、大阪のにぎわいを作っていくような事業については、これは間違いなく、間に合わせて いきます。要は、まあ、問題がない、先送りしても間に合うようなやつを、まあ、先送りしたという話ですね。うん、そうですね。わかりました。ありがとうございます。はい、他、ご質問よろしいでしょうか。あ、じゃあ、読み清水さんですね。すいません、テレビ大阪の田中と申します。よろしくお願いします。あの個別の話になるんですけれども、昨日ですね、あの阪急京都線の踏切事故があったかと思うんですが、この踏切事故なかなかなくならない古くて新しい問題かなというふうに思ってまして、まあ、今年ましても平成26年度の予算案で鉄道の高架化、それから立体交差事業に約91億円予算をつけておられると思うんですけれども、まあ、都市におけるこの鉄道の高架化、高架にすることの重要性について知事の考えを聞かせていただければと思います。これも非常に重要だと思います。ただ鉄道の高架化というのは鉄道 その線路だけをねちょっと上に上げることはこれできません。まず周辺の鉄道に面しているそのエリアの用地買収から初めてですね、それで初めて、今の、まあ、要は地上を走っている線路上へ上げれるわけですからね。これはやっぱり個人の要は資産を、まあ、役所が収容させていただいて初めて成り立つ事業ですから、そこはやっぱり、まあ、その個人の資産ですから、それは買収金額とそれから時期、それらが全てバランス整った時点で、まあ、実施できる、事業とこうなるんでしょうね。だからお金だけいくら積み上げても、やれるというもんではないんでね、これやっぱり、地元にしっかりと、うん、こう、うん、役所側がしっかり地元に通って、地元の理解を得て、速やかに、実施していくのが、速やかに実施していけるように、まあ、これはもう努力していくしかないでしょうね。一挙に、事故が多いから、お宅の、用地を買収させてくれって言ってもね、なかなか、個人の資産を買い取るっていうのはそんな簡単な話ではないんでね、やっぱり粘り強く説得を続けていく、これが一番じゃないかなと思います。将来的にはやっぱり全て公開した方がいいという考えですか。それはもう場所によります、全てと言われるとその金額、それにかかる、この事業費との見合いだと思います。バランスです。市民の安全を守るという意味では結局的にどういうふうに変えると
いや、もちろんそうですよ、ええ、ただそれを実際にやれるかどうかは、これはもう非常に難しい問題だと思いますね。ありがとうございます。よろしいでしょうか。はい、じゃあ、中部新聞の増田さんの授業ですね。はい、読売新聞の増田です。点だけ。アイリン対策の件なんですけども、問題の背景のやはり貧困と高齢ということがあるかと思うんですけども、まあ、今年度はあまりその貧困と高齢というテーマではあまり対策がなかったように感じるんですけども、今後その5年間でですね、その貧困と高齢についても、その対策を何かしようとお考えはおありでしょうか。これはまさにね、大阪都構想、特別区設置の、まあ、話です。この、貧困と高齢、今あれ西成区の区長が、この高齢者の皆さんに一部農地をこう農業をしてもらうことで働く場所を作る事業をやってるはずです。これは今のその区長がですね、区長はね、民間から、もちろん来られてる人ですけども、まさに身近な行政体として西成の今の現状を見て、その高齢者、要は高度経済成長の時に、まあ、こういう建築事業業に、まあ、ついてたこういう皆さん方が、ね、もう働く場所がないから朝からちょっとこうなんていうか、まあ、お酒を飲んだり、そういうのじゃなくて、まあ、生きがいを見つけるとこからスタートしようと思って今、農業というものに、まあ、従事してもらうというか、農業に、農業という仕事を、持ってもらうことで、ね、この高齢者も生きがいができて、もう朝からお酒を飲むものもやめて汗をかく方になった。これはまさに、貧困から所得を得る方法を見つけたということであり、体にもいいと、いうことになりますから、このまさに貧困と高齢というのはその現場に現場現場で近い、その住民に近いところの基礎自治体の長が、住民の声を聞きながら取り組んでいくことで改善できる課題だ、だから高齢を年を止めることはできませんよ。毎年みんな行くことです。でもいかに元気で長生きをして生きがいを持って、まあ、寿命を全うするか、これはやっぱり身近な役所があることがもう、これは絶対必要だ、僕はそう思いますね。今後その大阪都構想の行方自体はちょっと今まだ、まあ、不透明なところもあるかと思うんですが、まあ、少なくとも今その大阪府として今後そういうおっしゃってたようなですね、生きがい作りといいますか、その一定 その所得を得るような事業を5カ年計画の中でですね、実施として何らか検討していきたいというお考えをとってもいいんでしょうか。これはやっぱり区長、市長、まあ、だから今は高専の区長じゃないんでね、その区長が、市長にさまざまな提案をして広域自治体として協力できることは我々がやっていくということです。もう今回の件もまさに西成区長が、橋本市長に、西成対策こういう問題点がある、それを住民の皆さんと、まあ、僕も直接会ってで非住民が求めているそういう施策を今回西成特別対策としてやっていってるわけですから、いかに住民の声が聞こえるそういう住民と向き合う、そういう区長、首長を作っていくかが一番重要なポイントだと思いますね。ありがとうございました。他はご質問ございますでしょうか。よろしいでしょうか。先ほど記事は強い大阪に実現をスタートさせるための予算とおっしゃいましたけれども、やはりこれは成長を睨んで予算編成を積極型に転換させていくかという財政運営基本条例という条例を作って、収入の範囲で予算を組むと、これはやっぱりいくら成長っていうのはこれはやっぱり将来ある程度は計算できますけども、実需としてじゃあどこまで出てくるのかっていうのはこれはやっぱり決算で明らかになることでありまして、ね、
やっぱりあの投資によって 僕はやっぱりその以上のリターンはこれはあの府民にあり大阪府の府民にあることで大阪府の税収にも上がる、こうまあ思ってますけどね、だから、まずはやっぱり赤字財政やってる間は、投資には踏み切りにくいですよね。家庭でも一緒ですよ。日々食べていくのが、これも借金を積み重ねてやってる中でね、アベノミクスで、雰囲気はやっぱり株高だからなと思ってもそこへ投資はできませんよね。なかなかそこへの踏ん切りはつきません。だからやっぱり行財政改革を財政改革構造プランをこれやりながらね、投資できる体力がついたということで、東西の二極を、まあ、担うこれ責任というのはこれは僕は大阪にあると思います。日本のために、そのために、投資をその大阪の成長のための予算組をやっとできるようになったということです。それはもう知事就任以来初めてようやくできるようになった。そうですね。今回のような成長重視、だからまあ成長だけじゃないですよ。これ安全安心の部分もありますけど、そういう目に見える形で期間を定めて、どれだけのインフラ整備をするという具体のところまで、出せたのは、まあ今回初めてかなと思います。ということは経済情勢がこのままであれば来年度以降も大体こういう方向で進めていかれる。経済情勢がだから大阪エリアにさらに経済が成長するためにさまざまな手を打っているわけです。一つはトップ対して、これ もう2年間その国家戦略特区プラスその前の国際総合戦略特区も2年間これありとあらゆる手を講じて、指定獲得とで国家戦略特区について、民間の事業者の呼び込み、これも全力を尽くしてきたわけですから。だから今回の、大阪府のそういう、まあ言ったら打って出る形でのこの予算編成の中では必ず大阪府民にリターンがあると僕はそう思っています。他ご質問よろしいでしょうか。もう言っただけ。あ、はい、あすいません、知事、今週の日曜日からインドネシアに行かれますけども、産業政策の中でですね、海外トッププロモーション事業というのが600万円余りついてまして、知事が、トッププロモーションによって現地政府首長との協力関係を構築し具体的なビジネス拡大の道筋をつけるというのがありますけれども、来年度で具体的にもうすでに、決まっている国とかっていうのは、国もしくは地域、あと何カ国ぐらい回るのかっていうのが決まっていれば教えていただけますでしょうか。いや今、何か所かは担当部局、検討してくれてますが、具体にここというところはまだ決めておりません。今回のインドネシアも3年前に、橋本、前知事が、行ってるんです。その時に今は直行便飛んでますが、ガルーダの関空インドネシア直行便ですよね。それ飛ばしていただいて、今はエブリデイじゃないんで週3便かなんでだと思うんですよ。それを、もっと増便してもらうという話と、それから、当時から経済ミッションの中で、大阪 その中小企業の、総エネ省エネ技術っていうものは、向こうでは注目をされてましたから、今回はそういう事業者と一緒に、具体に、相手を、政府の、偉い人を訪ねて、商品、取引してもらうようにお願いする。それと、大阪の事業者から見ると、さまざまにインドネシア投資してくれということで、政府を挙げて誘致されてますが、
法律の整備がちょっとこう立て付けがちょっとおかしい部分があるというのがこの日本側の事業者 その意見ですから、そういうところもちょっと指摘をさせていただきたい。だからまあタイミングですね。だからこれはもう前橋本知事時代にインドネシアに行って、いろんなパイプを作って、それを今回僕は、まあ、3年ぶりにお伺いをして、具体的なものにつなげていくと、まあ、そういうことで、やっぱり必要な時期必要なところに、まあ、行きます。その安倍総理のように地球儀外交は行きませんけども、できませんけど、必要な時期に必要なところには、行くための予算として今回計上をさせていただいているということです。わかりました、ありがとうございます。ご質問よろしいでしょうか。それでは以上で定例記者会見を終了させていただきます。